はい、バッドキャットのサイアミースドライブのご説明をいたします。バッドキャットっていうのはですね、アンプのブランドでして、ブティックアンプって、まあ、要は高級アンプですね。すごいハイエンドな、いいアンプを作ってますっていうブランドです。でですね、そこがついに、満を持して出したドライブペダルという感じで、発売したものがこのサイアミスドライブという感じです。で、この子を絡めたんですけど、これもまあスイッチが2つついてる、2つドライブペダルがこれ2つになって1つになってるんですけども、ですね、これこっちとこっちと同じものが入ってます。で、それぞれ違う音を作ってあげて A と B、 そして AB っていうこの3種類のサウンドを作って鳴らすことができるというドライブです。ドライブペダルです。やってみましょう。まず何もない状態から、ドライブ的に作ってですね、ちょっとディストーション的に作ってます。まず、オーバードライブから鳴らしていきましょう。よいしょ、はい、光ってますね、目が。じゃあディストーションに切り替えてみましょう。ちなみにです、今はこれオーバードライブ、ディストーションって感じでやりましたけども、例えば、ツインドライブとかもできますし、ブースターっていう使い方もできるので、ちょっとやってみましょうかね。例えばよいしょ、そうですね、ゲインは下げ目にしてあげて、ブースターとしても使えると思いますし、まあ、変な話、すごいいろいろできると思いますね。多彩な使い方ができると思いますので、全く違うディストーションをニコにしてもいいですし、オーバードライブブースターにしてもいいですし、ディストーションとディストーションにしてもいいですし、もう多彩に使えるツインペダルですので、ぜひ一度試してみてください。以上です。